ロデーロは、スペインガリシア州、ポンテベドラ県のムニシピオ。コマルカデデサに属する。ガリシア統計局によると、2016年の人口は2644人。ガリシア語話者の自治体住民に占める割合は99.24%。ロデーロは、ポンテベドラ県北東部に位置し、コマルカドデサに属する。隣接する自治体は、北は、 アゴラーダとアンタスでウジャ、東はタボアーダ、チャンターダ、そしてカルバジェード、南はピニョールとサンクリストーボデセア、西はドソントラリンである。ロデーロはガリシア州の中央部の高地地方に位置する。面積は154.2キロ平方メートルで、住民は20の教区の146の集落に分散している。自治体の東部は、 高度1000メートル超の峰々が連なるファロ山脈となっている。西部にはアルネーゴ川が流れ、そしてカンバ国があり、平均高度は600から700メートルとなっている。自治体首長はガリシア社会党のホセ・ベニート・ベンセデッサ。自治体評議員はガリシア社会党4、4ガリシア国民党4、4ガリシア民族主義ブロック1、1その他2となっている。 ロベーロは二0の教区に分けられている。ありがとうございます。